はいどうも、ニョッキーでございます。今回はダイエットについてお話しいたします。まあ、結論から申し上げますと、2ヶ月で6キロ痩せました。しかもなんですけども、ここを強く言いたいんですけども、体重ではなく体型を目的とした結果として副産物的に6キロ減量できましたということです。分かりづらいかもしれないんですけども、ビフォーアフターをちょっとお見せいたします。まずは体型、お腹の部分、ビフォーが2021年の10月、アフターが2020年の1月の様子です。でちょっと分かりづらいかもしれないんですけども、お腹に関しては完全に引っ込みました。はい。まあ、ここで簡単に経緯を申し上げますと、私もともと肥満体質で子供の頃から小太りでした。で、20年以上前から緩いダイエットをずっと続けていたんです。好きなものを自由に食べないっていうのはもちろんなんですけども、油物を避けるですとか炭水化物を避ける、さらには米を食べないで代わりに豆腐を食べるというのを20年ぐらい緩くはやっておりました。しかし痩せるどころか体重は増えるばかりでございました。で、コロナもあるのか分かんないですけども、2019年ぐらいからさらにひどくなりまして、2021年の春には自己最高の85キロぐらいまでなってしまいましたと。見えるからにお腹が出ていて完全にデブの体型でございます。小太りからデブになりましたね。で、ここで2つのことがあって、食事制限のダイエットを決意しました。まず1つ目はさすがに自分を見てですね、あまりにも醜すぎると思ったためでございます。で、もう一つ、私アイドルオタクなんですけども、とある地下アイドルの熱烈なファンになってしまったためということで、で、その推しメンですね、そのアイドルに少しでも好かれたいと思ったためです。はい。まあ、私恋愛とは全く無縁の人生なんですけども、まあ、オタクのもしくは恋愛のパワーというのはすごいと思いました。で、これでダイエットが始まったわけなんですけども、まずダイエットの方針を説明します。まずは体重を減らすのではなく体型を変えることを目的とするということです。これは一般的にはボディメイクと呼ばれているらしいですね。あくまでも体重ではなく体型ということです。理想の体型にするということです。そしてもう一つ、細くなるのは諦めて筋肉質の体型を目指すということです。私の体質骨格ですと、どうあがいても細くなるのは無理だともう悟りました、さすがに。で、そこでデブっていう見た目から、まあ、筋肉マッチョなプロレスラーみたいな見た目にしようというわけでございます。まあ、もちろん今までも筋トレはやってたんですけども、より筋トレを行って筋肉をつけていくことに方針を改めました。で、次に食事のルールなんですけども、食べるものを制限します。食べるものは豆腐、ゼリー、糖質ゼロ麺、基本的にこれのみです。ただし、調味料ですとか飲み物はノーカウントとします。あと、もちろんお菓子を食べないっていうのを守りますっていう感じです。筋トレについてはですね、平均週1でジムに行きまして1時間程度やります。幸い私は脂肪もつきやすい体質ではあるんですけども、筋肉もつきやすい体質なんで、これでも十分筋肉は増えました。で、食事の例なんですけども、仕事のある日の例は、例えば朝はなし、昼はゼリー、夜は豆腐2丁っていう感じでかなり少ないです。で、若干運動をした日なんですけども、ジムで筋トレ1時間をして、で、朝はなし、昼豆腐2丁、夜糖質ゼロ麺を2つ、こんな感じでございます。で、こんな生活をですね、2ヶ月続けたら、まず腹が明らかにへこんだと、そして結果的に体重が6キロ減ったという結果になりましたということです。で、分析してですね、このダイエットが成功したポイントとしては、
まず食べないということになれましたね。はい。で、食べなかった、まず食事制限を守ったということに喜びを感じることになったということです。あとはもう一つはモチベーションですね。私の場合はそのアイドルの推しメンに好かれたいというオタク、もしくは恋愛パワーでございました。まあ、モチベーションはそれぞれなので、自分に合ったモチベーションを見つけられるとうまくいくと思います。というところで、私のダイエット体験を紹介いたしました。ありがとうございました。